just realized I've built walls a mile high to protect my heart, but now I'm all alone, stuck on the inside. The heart doesn't need a castle, it needs a bridge. Been so scared that I'd unravel. Brick by brick I built these walls, now I know that I am strong. Just watch me tear them down. お久しぶりです。動画は、11月のタイのコンテスト以来だからもう半年ぶりかな。今日は、4月の8日ですね、土曜日で仕事が休みなんです。近況を話すと、まずボディービルは、今年も大会に出るつもりで FWJ 主催の大会に出ようと思ってて、11月の、アマチュアオリンピアまた出たいなと思ってます。で、剣道なんですけど、剣道は今どちらかというと時間がなさすぎて全然できてなくて、今どこの道場にも所属してません。まず、で最近稽古をしてるとすれば、僕の出身大学の稽古に、OB として参加するっていうことは月に1回あるかなっていうような頻度で、参加してる、それぐらいですね。全然できてない。今一人で車運転してるのは、実は、ビビちゃんとしんちゃんが2ヶ月ほど中国の方にいました。で今日のフライトで帰ってきます。で、それでピックアップもあって今大阪に向かってるんですけど、以前日本にいた時は冬はスキーしてたんですよ。スキー、もう結構その潜るの練習を以前してたんです。その競技とかそういうことじゃないんですけど、滑れるようになりたいなっていう感じで、今回、今年から、日本に帰ってきて、日本で住むことになったんで、またそれを再開しました。ビビちゃんとしんちゃんを迎えに行くために大阪には行ってるんですけど、ちょっと時間を早めに出発して、先にスキー用品屋さんの、田辺スポーツさんに行ってですね、今回今シーズン使ったブーツの、シェルをですね、ちょっ と、形を整えてもらいます。ちょっと右足だけなんですけど、小指の付け根のところが当たってちょっと痛いんですよ。でそこを調整してもらおうかなと思って、でそれを、今から大阪でするのと、一度行ってみたかったデルタフィットネスさんに行ってみたいです。あそこ僕の尊敬するプロボディビルダーの児玉慎さんとか、あと金金さんとかですね、フィジカーの、ああいう、プロの 方が選ばれるマシンっていうのはそれなりにきっと理由があって、いいマシンっていうのはどんなものかっていうのを体感してみたいってことで、時間があればそれもやってみたいなと。スキーブーツね、無事ちゃんと調整してもらえることになりました。3週間ぐらいかかるみたいですけど、もう今シーズン僕滑らないんで、次のシーズンまでに、引き取りに来たら OK ってことです。
シーン、おかえり。リング、おかえり。おかえり、ただいまや。ただいまで。見て、時間ない。ああ。